くしゃみを止める方法はない。くしゃみってどれだけ我慢しようとしても止められないのよ。不随意運動、つまり脳からの指令なしに体が勝手に動く反射だから、意志で抑えることは物理的に不可能なの。鼻の粘膜が刺激されると、体が反射的に分泌物を外に押し出そうとする。それがくしゃみ。しかも、驚きはここからよ。年を取るにつれて筋肉が衰えると、くしゃみの音がどんどん大きくなっていくの。おじいちゃんおばあちゃんの豪快なくしゃみ。あれは加齢による筋力低下の証明なのよ。毎日当たり前にしてるのに、意外と知らない仕組みがあるのよね。くしゃみって、いいねよろしくね。